どういうところに強かったんですかね、ゼロ戦は。そりゃ設計がそれを目標にしてうまく検討が良かったわけだ、日本の方が、うん、どこに重点を置かなきゃいけない。それは海軍の先輩がずっと苦労に苦労を重ね、それシナジエンの戦訓をうまくこの中に取り入れてね、作ったからですよ。ゼロ戦がですね、戦闘機としての性能を実戦体験から、酒井さんいかがですか。はい、まあ素晴らしいの一番つきます、はい。まあ、特徴を言いますとたくさんございますが、まあ、絞れば3つになると思います。一つは空戦性能が極めて優れていたということです。ということは人馬一体というように、そのパイロットと飛行機が同じ動きをしてくれたと、思った通り動いてくれたということですね。これがもう最大の特徴だと思います。2番目が航続距離が非常に長かったと。この航続距離が長いということが非常にパイロットにですね、安心感と、それから思考能力、判断力を増してくれたと、そう思うんです。3番目がご覧のように操縦席が非常に見晴らしがいいんですね。前も後ろも横もですね、全部この空中戦において自分の見えないところがあるということが一番の心配ですから、その3つがゼロ戦の最大特徴だと私は思っております。はい。